沈み込むといけないんで、今サスをロックしてます。あ、前飛んでないのにひっくり返っちゃうと、ね、後ろブレーキこっち、うん、後ろ6対4ぐらいの比で、うん、バイクも逆なんやな、うん、バイクは前で止まらなかった。前行ったらもう一回転します。あ、もう大丈夫ですよ。はい。一回転してちょっと笑えるね。うん、笑えるな。ま、その動画に収まった笑い。まあただ体後ろに引いてれば大丈夫です。こらまた。とんでもない坂ですね、これ。リスクじゃなかったら死ぬな。うわ、これ高速で行ったらもう。マイナス 15% です。18% です。怖い。やっぱ真鍋くんは すげえな。うわ、最大斜度マイナス 20% です。いやー、いやー、こんなん絶対無理だな。これスピード出したら、とてつもない勢いで降りてきた、これ。怖っ。うわ。あ、蜂ですね。こんにちは。いやー、見して。あ、いやー、緊張感あふれる道でした。下り怖い。路面気をつけてください。結構木がありますね。そうになりました。いや、だってマイナス 21% なんて見たことないですよ。こんにちは。こんにちは。いやこれちょっと僕史上最悪ですね。最悪じゃない、最強の。いや、傾斜がきつくても怖いわけじゃないんですよ。狭くてきついから怖いんですよ。あ、なるほど。うん、北海道とかの広いところとか、長崎のなんか高速みたいなところの絶景ライドは全然怖くないんですよ。あ、なるほど。うん、4車線、2車線ぐらいのでかいとこだから。うわー、すごいな、これグラベルですね、これ。いやー、レシピいいな。やっぱ真鍋くんなんやかんや言いながら乗り慣れてますもんね。坂道で規制を発しませんもんね。怖いとか。おお、なんとなく綺麗な感じのところが。いや、これ完全にガイドツアーじゃなかったら来れないですね。お茶ばっかりですね、下。こっちは赤い花で。いや、これは素敵なとこですね。お、また上がりますね、これ。
ほど。 R193 回り道。おお、桔梗ですね。桔梗が綺麗です。いやー美しいですね、これは。あ、ちゃんと綺麗なポイントには待っててくれましたね。いやーこれすごいね。ああ、そうですか。さすが先編隊、もうヒアリングを済ませております。この奥に水星、ユリがあるそうなので。うわすごい。ユウジさん、あ、個人名あるか。あ、いや大丈夫です。一三艇ですから。お母さんが奥を打ってくれたらもっといい。いやすごいね。坂ちょっと怖かったですね。大丈夫でしたね。めっちゃ怖い。落ち葉はもうない。もう飛びそうで怖い。いや落ち葉も怖いし。うん。